プロ級のヘアアイロン使うならもちろんこれ無駄な広告費を削りまくったからこのプロ級の高品質多機能なのに3980円で買えちゃう。信頼の美容師監修 40mm のプレートで一度でがっつりうねり解消。14段階の温度調整でどんな髪質にも傷めない。液晶ディスプレイで温度が一目でわかる。めちゃくちゃ忙しい朝も一瞬でサラツヤストレートになる。この商品僕も毎日利用してます。売上のランクもちゃんと入ってるんで、この梅雨時期のうねうね髪をみんなでぶっ飛ばそう。下のカゴからチェックしてね。